今日は、札幌の、北区にある人気のラーメン屋さんに来てみました。ここのつけ麺がとても好きでよく食べに来てます。それでは食べてみましょう。お前がゴテだ。なんで散々さ。対局開始。よろしくお願いします。では将棋をやっていきましょう。一手損角換わり。まあ勝負飯も食ったところで大丈夫でしょう。レグスピー。いつも通りこれは8筋から回って逆襲を狙っていきますが、逆襲じゃないな、極刀か。金無双。角か。取って同角の一回追っ払って2分30秒一歩取りに行きますか。ちょっと角の睨みが怖いので8六飛と浮いておきましたが、ちょっと桂馬跳ねたかったんで飛車を桂馬の横まで引いたんですけど、おお、おお、来てきた。おお、マジか。これはもうしょうがないんで桂馬が死んじゃいますが、死ぬぐらいなら切ろうかな。同飛車に対して角打ったらどうですかね。まあとりあえず強者を刺すの早。どうすかな。1分30秒。3四角もありだな。3四角って どうでしょうかね。まあで同金桂成ので、ここで5二金と、案外勝負飯の効果が出てるかもしれないですね。時間も勝ってるし、まあどうすか。まあ王手しといて、ここで飛車を回収しておきましょうか。
俺はなんか勝てそうだぞ。1分。やべ、逃げられるな。一旦王手しよっか。いやー、わかんねえな、これ。ちょ、逃げれないように、ふーっとこう。願いを叶えてあげよう。おー、マジか。マジですか、と。もう、マジか。うまいな、勝ちましたね。あとは頑張れよ。ありがとうございます。見事じゃ。